電車遅れまして申し訳ございません。この電車は15両です。次は南千住に停まります。The rapid train will arrive shortly on track 3. Please stand behind the yellow line. 電車遅れとるわ。まもなく3番線に快速上野行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は15両です。ご案内いたします。電車遅れについてのご案内です。北千住松戸間の2つの区間におきまして風による速度を落としての運転となっております。そのため遅れが増しております。上り電車お待ちのお客様には大変ご迷惑をおかけしております。申し訳ございません。本日行き先の変更が生じております。また一部列車も生じております。ご迷惑をおかけしております。めっちゃ遅い。北千住ご乗車